こんにちは。こんにちは。TBS でアナウンサーをやっております秋澤純子と申します。より多くの人たちに AFES ってこんなに素敵な団体で、こんなにこうプロミシングな、ね、将来こうある団体なんですよということをより広くお伝えしていきたいな。私の60年代まさにもうアメリカしか知らないような時代でもあったということは前提になりますが、要はまあ中学高校極めて平凡な生徒で、小中学校時代もっと漫画家になりたいと手塚治虫の家まで行ったりしてですね、だんだんとそのやはり外国に行きたいと、まあ、それがちょうど中学高校の頃だった。基本はやっぱり個人的には語学に対する興味というところからスタートしたかなというふうに思っているんですけど、皆さんね、私の今の職業を考えれば当然留学して国際舞台でね仕事すると、なんか一貫性があるなと思われる方がいるかと思われるし、まあ、全くその通りではあるんですね。僕は留学して本当に良かったなと思うのは、本当しがない中学高校時代自分を思うとですね、留学のっていかに自分が鍛えられたかっていうのは、要するに自信がついた、ものすごい自信がついたんです。これは買い難い、何やっても大丈夫じゃないかという気持ちでね、できると。で、2つ目はですね、やっぱり好奇心、関心がものすごい、もう、まあ、無限というとおかしいけども広がる。やっぱり若い青春時代にはそういう好奇心、関心というものをね、呼び寄せる。これはもう留学の時にまさに経験として得られたものだと。で、まあ、理系にしようと思ったら、まあ、他にもいろいろ理由あるんですけど、国際なんとか担とかですね、インターナショナルとかっていう言葉にですね、私は結構弱いんですね。で、結局まあ医学部に行って、まあ、演者をやってますけど、それでもそこそこやっぱりこう心のどこかにはですね、その国際なんとかとかですね、インターナショナルなんとかってタイプにですね、大変どっかで憧れがあるんですよね。で、憧れがあってそういうのがちょっと現れて、いろいろやってるのがそのレッドクロスですね。ただ大学の期間、あるいは大学出てからその高等教育といいますか、外国の大学期間に行くというのは局面が全然違うと思うんですね。いわゆる外国における家庭生活、それから社会生活、そして学校生活自体もその、まあ、180度、まあ、360度ですね、ある意味では、まあ、取り込んだ形で生活する。大学以上の留学というのは良くも悪くも狭い社会でその学問を特化して勉強、その時もちろん友達はできますし、ね、大学のその生活楽しいこともあるかもしれない。ただ肌で感じた形での経験というのは、今の青春の時代の16、7、8歳ぐらいが一番、まあ、よく多感な時というかと思うんですけども、それが一番いいんじゃないかなという、今でもそれは思いますけど。で、まあ、大学で僕も北京に来ましたけど、明らかに中国語はできません、英語に比べると。同じ1年でも、できるレベルが違いますね。なのでやっぱり年を取っていくと吸収力が落ちるんですね。これは歴然とかだと思います。その AFES が狙っているものをやっぱり体得するには、やっぱり高校生の時代がいいんじゃないというふうに思うは思います。AFESで、おそらくリタイアの方たちが、いや本当に楽しかった、ためになった、素晴らしい経験だった、かけがえのない体験をした、いろいろ言うかもしれないんですけども、最初の3ヶ月って中村さんもおっしゃってましたけど、大変だったんですよね。最初のファミリーに入る時の怖いこと、怖いことどうなっちゃうんだろうっていうぐらい不安で不安でしょうがないんですよ。で、本当に怖くて、怖いなっていうところを一つ一つ乗り越えていく。次は一人で学校に行かなくちゃいけないくなった時、どうしようと、クラスに入るのが怖くて怖くてしょうがない。で、そういうのを一つ一つクリアしていって、友達が増えて、なんとなく3ヶ月4ヶ月過ぎたところで、周りのみんなが何を言ってるのか分かってきて、っていう自分の居場所がやっと見つかってっていう、そこまでのその、怖いなと思って、それも頑張らなきゃいけないんだ、どこにも逃げる場所がないんだ、頑張れって自分を鼓舞しながらやった体験が、受験に役立ったなと私はすごく感じていて、
あの体験クリアできたんだから受験なんてなんてことないなって私は思ってですね、受験勉強に取り組んだっていうのがありましたね。うん、こういう仕事に携わってますとね、その英語は確かにやれば越したことないんだけど、我々の付き合う範囲っていうのはやはりアラブの国がありですね、今アジアというふうに置かれて、圧倒的に今中国の存在が大きいわけですけども、東南アジア、ASEAN、ね、10カ国のやっぱりあの心意気、圧倒的にこう力量を持ってくる。もしそういうところに留学を高校時代すれば、職業は問いませんけども、そこで培ったものはですね、やはり今後アジアを見るときには目が違うだろうし、そしてまさに言葉で国際人になりうると。ですからまあ英語圏での勉強はもちろん一つのメリットがあると思うんだけども、今のような30何国を派遣するのは素晴らしいことで、そういうところへ行ってですね、その国、国民、と触れ合うというのは、同じ留学という言葉では同じだと思うんですね。将来何やるかみんな分かんないんですよね。所詮言葉ができるっていうのはツールだけですよね、中身ではないので、最終的に僕らが食べていくのは自分のこう内容というかコンテンツというか、そういうもので食べていくわけですけど、そこに至るまでにはいろんな経験してればいいし、で東南アジアとか最近大変面白いですよね。私も32期でいろんな国に行った仲間がいるんですけど、タイだったり、マレーシアだったり、本当に南米だったりいるんですけれども、先ほどおっしゃってたようにオリエンテーション全部英語なんですよ。全部英語なんです。現地のエフェスの人たちとのやり取りって本当に英語なんですよね。だからそこそこ英語は必死に、その自分がどのくらいピンチかによって学ぶ度合いも深くなると思うんですけど、で私みたいにニュージーランドに行って、その他の国に行った仲間たちとリユニオンで集まって話をするときに、私はいつも彼女らは羨ましいなと思ってます。なぜならば大学4年間も帰ってきてありますから、英語はやるんですよ。その後も留学して戻ってきてから。だけど英語圏以外のところに行った人たちって、私たちが逆立ちしてもペラペラにならないような言葉をペラペラになって戻ってくるんですよ。だから私は英語圏以外のところに行った同期をすごく羨ましいなと今でも思ってます。今の世代がね、うち向きかどうかっていうと、多分雰囲気として私もそう感じますけどね。ただ要はやはり日本はもう恵まれてるんですよね。あらゆるものが国内で手に入るし、だけど外国との接触をどういうふうにこう取り扱っていくかという大きな課題、これは留学をすれば済む話でもないのかもしれない。ただ留学をしとけばそれはもう大きな功用を果たすということだと思うんですけども、これだけその空洞化と言われる中で、外国、特に中国にですね、工場ができる、ベトナムに工場ができる、別にもベトナムができなきゃいかんとか中国ができなきゃいかんとかいうことじゃないと思うんです。これ英語でできる部分もあるかもしれないで、外資系ということで気がついたら自分の目上の人あるいは社長に外国人が来てると、こういう時代ですよ。ですから言葉というのはもちろん手段なんですけども、その関係をどういうふうにこのやっていかなきゃいかんかというのは、いわゆる言葉通り内向きという社会ではこれから大変だと思うんですね。ですからやっぱりそれを慣らして、言葉は手段としつつも、そういう環境に自分を置いてやっていくという意味では、まだまだ留学というね、行為を、益するところがあるんじゃないかと、思っていますけど。要はやはり留学っていうのは、双方向性の問題もあり、かつ、自分の経験であり、かつそういう機会をね、提供してもらうということを最大限、よく言えば悪くても利用してさせてもらうと、そしてそれを保護者や学校関係者もね、理解して、いただくということじゃないかと思います。どうも今日はありがとうございました。